今回のテーマはスーパーロボット対戦です。タイトル自体はメジャーでも遊んでる人が限られてて意外とニッチなんではという変わったタイトルだと思いますが、スーパーロボット対戦は2021年に30周年を迎え、その30年の間に計66作品、移植を入れると84作品出ています。ベスト版とかスマホ携帯ゲームを入れるともっとですし、平均すると1年に数本ペースで発売されて30年以上続いてるすごいシリーズなのだ。あとそろそろ合算2000万本に届くくらい売れているのは種類が多いからとはいえ、国内だけの数字と考えると素晴らしいと思います。ウプ主はスパロボは30年前の1作目からやり続けてて、そんなのあった缶の棚には数えたら55本のスパロボがありました。それもスパロボは自分の中で定期的に遊ぶものになっていて、基本ちゃんとクリアしてまして、昨今のプレステタイトルとかならプラチナトロフィーも全部取っています。またアホエピソードっぽい話なのだ。そもそもこのチャンネルでスパロボを扱ってもあまり需要がなさそうではありますが、棚にあるゲームは何でも扱うチャンネルですので、引き続きよろしくお願いします。というようなスーパーロボット対戦ですが、まずはファミコン、スーパーファミコン時代とそれらがプレステに移植されてた90年代の DC 戦争シリーズと言われる部分をメインにご紹介していきます。まずは記念すべき1作目のスーパーロボット対戦です。1991年4月20日に発売された本作ですが、23年後の2014年に HD リメイクがされており、こちらダウンロード1000倍ですが、ちょっと並べておきます。そもそもなのだが、スーパーロボット対戦はどういうゲームなのか短く説明してほしいのだ。1970年代から制作されてる時点の新しいものまで含めて、いろんな IP のロボットやキャラクターたちがクロスオーバーして、そうですね、アベンジャーズ的な感じで一つのマルチバースみたいに設定や世界観をミックスして、お話もしっかりと描いているシミュレーション RPG です。このいろんな IP ってのがすごいミソなのよ。いくつものまさかを乗り越えてきてるわね。 PS 以降はボイスもつきましたし、近年は歌もオリジナルのものが入るようにもなりました。まあそれでこの動画の頭の方のスーパーロボット対戦30の映像も音を切らせてもらった形ですが、物語もオリジナルをベースにいろんな世界観をミックスして、元を知ってなくても大丈夫だけど知ってると結構ニヤニヤできるのももう楽しくてしょうがないのよね。巻は9大スーパーロボット対戦、まずはゲームボーイでの第1弾ですが、この1作目は当然手探り感も高く、ゲームシステムも大戦略ベースでシンプルで、個性的なユニットの差も薄く、まだまだスーパーロボット対戦らしいシステム的な練り込みもできていないのだ。それと登場作品も、例えばスーパーロボット対戦30周年作品の30は29作品のロボットたちが出てきますが、この1作目はまだまだ少なく、ガンダム系とマジンガー Z 系、ゲッターロボ系のみの3作品が参戦となっており、機種もガンダムは初代、ゼータ、ダブルゼータ、逆襲のシャア、当時最新の F91、マジンガーは Z とグレート、ゲッターはゲッターと G という形です。サンライズとダイナミックプロを混ぜて使うという OK をもらったというのが大きなポイントですが、もともとバンプレの社長さんがポピーからいろんな版権元と付き合いがあった中、このロボット対戦の前年度にコンパチヒーローというウルトラマン、仮面ライダー、ガンダム、メタルヒーローをミックスしたゲームを出していました。この流れの中、もともと仮面ライダーとガンダムが一緒に戦うというやや無理があるところを、ガンダムとロボットならとマジンガー、ゲッターを入れたのはなかなかうまい選択だったと思います。以降全てのシリーズでこのリアルロボット系のガンダム、スーパーロボットのマジンガーとゲッターという区分がシステム的にもゲームの肝ともなっていくのだ。プレイヤーは攻撃力が低いが機動性と命中率が高く、攻撃を避けやすい代わり当たってしまうと被ダメージも大きいリアルロボット系と、攻撃力が高いが機動性と命中率が低く、ほぼ攻撃は避けられないも被ダメージは小さい
スーパーロボット系のどちらをメインに育てて遊んでいくかという仕様になっており、これは30年間ほぼ全てのシリーズで中心になっており、どちらも好みで選んで問題ない作りになっています。もちろん双方バランスよく育成するのもいいですが、第4次などシリーズ途中から主人公であるプレイヤーの分身のキャラをキャラメイクして始めるようになっていて、スーパーロボット系かリアルロボット系かでシナリオやステージ、仲間になる作品の順番が変わるようになります。個人的にはリアルロボット系でとにかく避けまくるプレイの方が好みですが、私は必ずスーパーロボット系も含めて2周以上しています。スーパーロボット対戦ゲームボーイ版駿河屋中古価格、箱説なし2100円、箱説あり6600円です。メジャーなキャラものの割にはそこそこな値段がついているのだ。お次は最初のスーパーロボット対戦から8ヶ月後にハードをファミコンに移し発売された第2次スーパーロボット対戦です。動画ですが、1991年12月に出た最初のファミコン版、1995年になぜかゲームボーイに移植されたゲームボーイ版、1999年に移植されたプレステ1版の3つを使っていきます。さて、この第2次スーパーロボット対戦ですが、第2次というタイトルになっていますが、ゲームボーイの第1弾とのつながりはなく、凝った設定やストーリーがあまりなかったところ、この第2次からストーリー性が一気に上がり、各 IP の原作をうまく入れ込んだオリジナルのお話や設定が展開され、シリーズものとして続いていくことになります。システムそのものもだんだんパワーアップしていきますが、この第2次で一番大きいのはパイロット。例えばガンダムならアムロレイが乗り込み、アムロを育つことでユニットが強くなっていくというものになります。スーパーロボット対戦は機体はお金によってカスタム、パイロットは経験値によるレベルアップで双方を育てていく必要がありますが、ここに思い入れを挟むことができ、いくらでも遊べるものになっているのだ。パイロットシステムは大きな変化で、1作目はパイロットが出てこないので SD ガンダムのような擬人化されたメカ感があり、いまいち感情移入できませんでしたが、パイロットがいてストーリーも入ってくると各キャラの思い出補正も働いて一気に面白く感じました。また精神コマンドも入っており、パイロットによって様々なスキルを使えますが、このコマンドのリソースコントロールが攻略の肝になる形です。参戦作品としては第1弾からグレンダイザーとオリジナルのサイバスターが追加され登場するのだ。サイバスターはもともとダンバインを追加しようとしてたところ、とある事情で使用できなくなり、機体性能や設定がダンバインに似ているオリジナルのサイバスターというものができたらしいです。ゲームボーイ版はそこから V ガンダムと G ガンダムが追加されていて、その2つの物語もがっつりとメインっぽく入っているのだ。それもあってそれぞれ遊んでみるとゲームボーイ版が一番アレンジされてる感じよね。確かに一面からゲームボーイ版で追加された V ガンダムのストーリーで V ガンとウッソがメインっぽく始まってます。でもファミコン版発売から4年経ってもうスーパーファミコンでは第4次まで行ってたのに、第2次をゲームボーイに移植ってのがなぜだったんでしょうかね。ポケモンブームに乗ったのかと思いきや、ポケモン赤緑が1996年なのでまだゲームボーイが生き返る前だし、ゲームボーイは持っててファミコンを持ってないとか、ファミコン版を遊ばなかったユーザーに向けてだったのかしら。謎なのだ。第2次スーパーロボット対戦ファミコン版駿河屋中古価格、箱説なし2760円、箱説あり7930円。第2次スーパーロボット対戦 G ゲームボーイ版駿河屋中古価格、箱説なし1750円、箱説あり5100円です。ファミコンやゲームボーイは全体的にプレミアしていっているので、レトロゲームブームに合わせてはまだ上がっていくかもしれませんが、第2次スーパーロボット対戦はゲームキューブのスーパーロボット対戦 GC というのが発売された時に抽選で2000名にゲームボーイアドバンス版の第2次スーパーロボット対戦が配られているのですが、中身は
ただのファミコン版のベタ移植というものでありながら抽選だったこともあり、現在14万8000円の値段になっています。それならうちにあるぞという方は今後も大事にしておくのが良いと思うのだ。そういえば、第2次のファミコン版といえば、ゲッターロボの変形が、ファミコンとしては演出が結構すごいんです。ちょっと、見て終わりましょう。お次は、第3次スーパーロボット対戦です。こちらスーパーファミコンの第1弾となっており、実は、第2次のファミコン版は、販売目標に達しなかったこともあり、シリーズ化は失敗として、終了の話があったところ、開発外注側が、スーパーファミコンの第3弾は成功させるから、チャンスをくれ、と訴え、チャレンジした作品らしく、グラフィックもシステムも気合が乗った作品になっています。結果的にはこの後もシリーズが続くので、ウィンキーソフトグッドジョブなのだ。ファミコンからスーパーファミコンになり、大きくなったロム容量を使い、サウンド、アニメーションや合体でも必殺技の演出など大幅パワーアップ、ユニット強化や気力などによる攻撃力や防御力の変化、フリーパイロットシステムの導入で、例えばシャアをガンダムに乗せるとかもできるようになり、シナリオボリュームも大きくなった上にマルチシナリオ、マルチエンディングまで入り、やり込みの楽しさが倍増しました。参加作品は第2次までに出ていたガンダム系のファースト、ゼータ、ダブルゼータ、逆襲のシャア F91 にマジンガー系の Z、グレート、グレンダイザー、ゲッター系はゲッターと G、オリジナルのサイバスターはそのまま引き続き登場。新規としてガンダム系に WOAT と WOAT3 が追加。スーパーロボット系ではタイターン3にコンバトラー V とライディーンが追加されたのだ。ライディーンは子供の頃から大好きだったから一番嬉しい追加だったわね。この第3次スーパーロボット対戦はプレステで1999年にリメイクされていますが、システムを当時の最新に合わせてはいますが、ストーリーやイメージの方向性などは元のものから大きくは変わっていないので、スーパーファミコン版の出来の良さがわかります。さすがシリーズの存続をかけた気合の一本なのだ。むしろプレステ版はバランスとか崩壊してて、ボイス付きでテンションは上がるものの、育成等の楽しさがなく苦行を強いられるので、ボイスにこだわらなければスーパーファミコン版の方が遊びやすいかもしれません。第3次スーパーロボット対戦スーパーファミコン版、駿河屋中古価格、箱節なしが2200円、箱節ありが3940円です。あまり移植もされてませんが、スーパーロボット対戦は数が多いのであまり高額化はしません。コンプしようって人も少ないですし、どれを遊んでも同じように見えるので、これでもいいかになるのかもしれません。でも確かワンダースワンでプレミアタイトルがあったと思うのだ。ありますね。ワンダースワン版のスーパーロボット対戦コンパクト3ですね。現在45,800円となっていて、コンパクト2までは持ってるんですが、当時2をクリアしてなかったので、3はすぐに買わなかったら数が少なかったのかどこにも見なくなり、今やこのプレミアというのが買っておけばよかったなタイトルの一つですね。さて、スーパーロボット対戦は登場する作品のシナリオをうまく入れ込んでいるストーリーが面白さの一つとなっていて、どうお話が入っているのか、どう他作品とつながっていくのかというのが原作ファンがワクワクと楽しめるところですが、逆に原作を知らないとその楽しさが半減してしまうということもあり、知らないのでその作品のことを知ろうとしても、今の時代のように動画配信などありませんし、レンタル等でもテレビのアニメが見れるみたいな環境や作品は少なかったので、どうにも保管しようがなく、ある意味マニア向けの部分が強くなってしまうといった問題がありました。その上、オリジナルのサイバスターの世界観やお話などが混ざってきても、そっちの設定は知らんがなとマニアすらうまくはまれないというところがあったので、それを補完するためにサイバスターの世界観を楽しむ外伝が作られました。それがこちらのスーパーロボット対戦 EX なのだ。
こちらも94年にスーパーファミコンで発売されたロボット対戦ですが、99年にプレステにも移植されているので並べていきます。舞台をラギアスと地底世界に移し、オリジナルストーリーが展開される中、ここまでの常連のガンダム系、マジンガー系、ゲッター系がラギアスに召喚されていきというような構成になっています。まあ、ベースはもともとダンバインの代わりに入ったオリジナル設定なのでダンバインに近いんですが、こちらの EX にはそのダンバインが登場するので、おやおやおやというところがあったりはします。とはいえちゃんとオリジナルに消化はできており、この作品以降オリジナル部分だけに特化して IP 他作品が一切でないロボット対戦もシリーズ化していくことになるのだ。システム的にはこの EX から武器の改造ができるようになり、以後引き継がれていくのと、これ単発だったような気もしますが、 EX は主人公がマサキ、リュウネ、シュウという3人がいて、それぞれのプレイのシナリオ分岐を反映させるか反映させないかで他のシナリオが変化するインタラクティブシナリオシステムというのが導入されています。お話の分岐をいろいろと楽しめるこのシステム自体は街とかのアドベンチャーゲームみたいで良いと思いますが、シミュレーション RPG ではちょっと重い気もします。参戦作品としては新規に戦国魔人豪将軍と聖戦士ダンバインが追加され、他はいつものレギュラーメンバーでガンダム系がファースト、0080、0083、ゼータ、ダブルゼータ、逆シャー、F91、マジンガー系が Z、グレート、グレンダイザー、ゲッター系がゲッターと G となっているのだ。スーパーロボット対戦 EX スーパーファミコン版駿河屋中古価格1880円です。またここまでのプレステ移植版第2次と第3次とこの EX がセットになっているスーパーロボット対戦コンプリートボックスというものが1999年に発売されていて、そちらの駿河屋中古価格は1420円とかなりお安い形ですが、バランスが悪いのが残念で、プレステ版が初めてだと気づかないかもですが、オリジナル版よりも戦闘が長引き作業感が強いのがたまに傷です。お次は第4次スーパーロボット対戦です。 EX を入れて5作目、ナンバリングとしては4となっているロボット対戦で、この作品でお話的には一区切り DC 戦争編が終わりとなります。ちょっとスーパーファミコン版が見つからずなくなっていましたので、プレステ移植版の第4次スーパーロボット対戦 S でご紹介していくのだ。で、始まるオープニングムービーですが、 EX でやっと追加できたダンバインと新規追加のエルガイム、ファーストガンダムなどが出てくるものとなっていますが、リアル闘神で描かれていて、ある意味ムービー詐欺ですね。しかしストーリー導入が第4次まで続いてるせいでめちゃくちゃ長いのだ。早回しいきましょう。この第4次は1995年に発売されていますが、1997年にサターンでは初のロボット対戦としてリメイクがされていて、タイトルも変更され、さらに前後編としてスーパーロボット対戦 F とスーパーロボット対戦 F 完結編が発売されています。それを並べてる形なのだ。まずスーパーロボット対戦 S ですが、他の移植版と違いスーパーファミコン版と近い時期に発売されていて、内容的には大きな差がない移植になっていますが、プレステ版としては他のものよりも全然先に発売されていて、原作 IP の声優によるボイスがついたのはこの第4次 S からになっています。それとリメイクの F ですが、見ていただくと一面からわかるのですが、参戦作品が増えている上にストーリーも大幅に変更されていて、リメイクというよりも第4次の設定を借りた全く別物の完全新作みたいになっています。この辺りから参戦作品はドンと増えて、オリジナルを入れて24作品で、これまでシリーズに登場したもの、ファーストガンダム、0080、0083、ゼータ、ダブルゼータ、逆シャー、F91、大ターン3、ダンバイン、
マジンガー Z、グレート、グレンダイザー、ゲッターロボ、ゲッター G、コンバトラー V、ライディーン、サイバスターにプラスして、新規として超重機神ダンクーガ、無敵超人ザンボット3、重戦機エルガイム、チェンジゲッターロボ、超電磁ロボコンバトラー V、東証ダイモスが参入。 F ではこれにさらに新世紀エヴァンゲリオン、伝説巨人イデオン、機動武闘伝 G ガンダム、新機動戦機ガンダム W、トップを狙えが追加になっています。特に当時人気絶頂だったエヴァンゲリオンにイデオン、トップを狙えの参加でストーリーも大きく広がり、宇宙規模になっていくところがすごかったりするのだ。第4次スーパーロボット対戦、スーパーファミコン、駿河屋中古価格、1950円。第4次スーパーロボット対戦 S、プレイステーション、駿河屋中古価格、980円。スーパーロボット対戦 F、セガサターン、駿河屋中古価格、640円。スーパーロボット対戦 F 完結編、セガサターン、駿河屋中古価格、1300円です。スーパーロボット対戦 F はバグありの初期版とバグ修正の後期版があり、後期版は結構本数が少ないようですが、今のところ中古ショップでは取り扱いは分けてないようです。またサターン版発売の1年後にプレイステーション版も発売されていて、こちらはバグ修正版になるので、今遊ぶならプレステ版の方が安心して遊べるかもしれません。と、これでも駆け足気味の紹介になりましたが、今回はここまで。ではでは、今後もいろいろなゲームをこんな感じでご紹介していきますので、よろしければコメント、グッドボタン、チャンネル登録などなどお願いするのだ。では次のファイトまでしばしのお別れです。セーブデータの確認が良ければ次回のプレイでまたお会いしましょう。万が一。それでは皆さんご一緒にガンダムファイトレディーゴー。